どうも、こんばんは、NM です。今回は、潜在覚醒が追加されたオールをフル覚醒させているので、それを使ってやっていきたいと思います。新た実用計画の特急でね、検証っぽいことやってみたいと思うんですが、最初にオールの潜在覚醒についてちょっと説明しておきたいと思います。で、オールの潜在覚醒追加されたんですけど、1個目が、攻撃力プラス1000、2個目が潜在スキル、覚醒する因子解放ということで、強化後のリーダースキルと同様の効果が発現するということなんですが、リーダースキルそもそも詳しく書かれてなくて、吉村ベースの脅威、自身の行動時に予期せぬ効果が発現することがある、これなんですけど、アット1期参照、させてもらいまして、経過ターンでリーダースキルは変化、することになりますね。ここに書いてある通りでは、3の倍数の時に、射撃に変化、5の倍数の時にグル連携プラス2、7の倍数の時にスキルターンマイナス15ということで、重複化って書いてるんで、例えば3と5の倍数同じなのって言ったら15とか、それよりもっと上に行くことはないと思うんですけど、その15っていうターンの時に射撃に変化とグル連携プラス2が同時に起こるっていうことになると思います。こんなとこですかね。じゃあ早速やっていきましょう。フレンドは赤眼金木くんです。僕のムカでね、まだフル覚醒させてなくて3ぐらいなんですよ今。ここはちょっとサクッといきますか。フルでパーティー組まなくて高槻とオールだけでさっき来たんですけど、結局オールのスキルが発動する前に相手倒しちゃってね。次オールだから何ターンで回ってくるんだろう。7ぐらいかな。6か。6ってことは3の倍数なんで、射撃に変化してますね、この感じだと。だからこれ壁枠当たんねえな。いいか、とりあえず射撃であることを見せれれば。今左下のターンが6ってなってるんで、3の倍数で言うと、あれですね、射撃に変化なんで射撃タイプになってますね。でオールの、射撃タイプのモーションってかっこよくないですか。トーカとかだったらただ膝で蹴り上げてバーって打つんですけど、オールの場合はなんかこう右手のカグネでバンってやってからこうドゥルルってね、口で言っても分かんないと思うんですけど、これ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 、ジャジャジャンってなってる時に眩しくてうまく見えないと思うんですけど、あれちょっと原作っぽい動きしてますよね。あれ、おっと、乱入かな。いや、乱入じゃないか。なかなかあれですね、新たなドロップ率も渋いですよね。ゴリラ、いやマジであれだな、赤眼金木連れてくると HP がすげえな。ターン数4なんで今は何も発動してない状態ですね。 400% ダメージ、かっこいい。講義はちゃんと聞けよ。OK。 普段これをオートで回してるんでね、
なんかもっと難しい超級クエとか来れば、よし行こう。いろんなキャラ使って攻略したいなと思うんですけど、なかなか最近新しい超級って来ないですね。来たっけ？来てないよね。ガチで本当にクリアできるかできないかぐらいの難易度でいいんだけど、これなら石砕いてもいいわって思えるぐらい。ああでもどうだろうな、それで泥率渋かったりしたらちょっとあれですけどね。ターン11なんで、次金木でしょ。オール、あーオールの時あれか、何も倍率かかってねえのかな。でも14で回ってくればスキルターンマイナス15か。壊れてよ。13でしょ。でこれでオールが回ってきてスキルターンマイナス15と。高槻のバフは届かないかな。オール死んじゃうんじゃないかな。オール以外のスキル使ってないよね確か俺。これで黒岩まで当たんねえか。当たんなかったな。ダメか。行こう。まあそろそろ倒してもいいかな。オールのスキルまあ大体分かってもらえたと思うし、さっさとムカデ覚醒させて青霧のパーティー組みてえな。でしょ、今20だから20、次21、22。あダメだな。壊れてよ。まあこんな感じですね。まあオール自体ステータスそんな悪くないと思うんでね、使えるっちゃ使えると思うんですけど、いかんせんこのねえ、うまくいったみたいだ。お遊び感覚で使ってもいいんじゃないですかね。ということでお疲れ様でした。潜在覚醒が追加されたオールを使ってみた動画でした。ではまた次回実況動画でお会いしましょう。お疲れ様です。